風呂どうだった？皆さんこんにちは。北の七プロゆうすけとやぶちゃんです。こんにちは。こんにちは。本日はですね、キャンプでございます。この下りは毎回おなじみ。いつもキャンプだからね。本日はどこに行くんでしょうか？エルム高原、エルム高原？家族村。いいね。あれ？エルム高原は合ってる？家族が何しに行くの？あ、家族旅行村。あ、正解。ー去年の春、ちょうど今ぐらいかにソロキャンプで来たんですけど、今回は嫁ちゃんと2人で来ております。はい。はい。私は初めてです。今日本当だと朝日の丘さんに行こうかなと思ったんですけど、電話したら、雪解けでべっちゃべちゃだから今日はやめた方がいいですよとかってなって、結局行けなくて、でこの雪解けの時期やってるキャンプ場ってマジで少ない。地面の状態が悪いから、だいたいみんな整備期間みたいな感じのところが多くて、なかなか見つけられなかった。で温泉で受付する感じになってるんでね、朝バタバタしててお風呂入り損ねたから、嫁ちゃんお風呂入ってる間に僕が設営を終わらせるという、魂胆でございますよ。はい。ということで、あと7分ぐらい、半端だなぐらいで到着するんで、はい、ゆっくり温泉入ってきてよ。はい、ありがとうございます。おーす終わったではでは、嫁ちゃんが風呂行ったんで、その間に場所を決めて設営しておきたいと思います。どこがいいかな。今日もコット泊です。はい。はい。お風呂どうだった？気持ちよかっよかったね。た。ありがとうございます。いいえ。もう日が落ちそうだから早速焚き火をします。ででん。あ、タイヤを買いましてん。タイヤを買いましてん。これ何？ホイールは？ホイールは？紹介してよ。名前書いてないの？書いてるよ確か。書いてる。あ、ブラトレ。ブラトレ。ブラトレです。そうです。でタイヤのサイズが255の 85R16。聞いてもポカーン。前より細くなってスタイリッシュ、かっこいいだろスマートにね。
いいんですよ。はいそれだけ。タイヤ紹介。そうそう。タイヤは東洋タイヤオープンカントリー、はい、MT。 ちょっと減りは早いっていう話なんだけど、でもねちょっと一回使ってみたかった、美しい。美しい。あー美しい。ずっと見てられる今日はこれでビールを飲もう。そう、タイヤ見えるように車動かそう危ない。いやこっちで大丈夫。おお、うまい。見たらしない。見たら知らない。だから。今日完全に某 YouTuber のメニューだね。あ、そうだね。いつも見てる。美味しそう。うん。うん。
全部取れた。甘い豚肉っていいんだよ。結構ハマるよ。フランベされてる。ああ。もっと。危ない。もっともっと。食べる。うん。豚バラ。じゃあ1分譲ってくれたのでいただきます。言うから。ニンニクがね。もう美味しい。美味しそう。はい、いただきます。普通にうまそうだね。米すげえ。ああ、ニンニクの芽がいい。ついてる。どうなるかついてそんなに出てくれるかちょっと聞いたの。
けると思ってたんだって言ったら、じゃあ言ってよって言うでしょ。おはようございます。おはようございます。今日の朝は昨日の夜食べようと思ったキーマカレー食べれなかったんで作ります。はい、いただきます。まだある。はい、ということでお疲れ様でした。エルム高原家族旅行村で春キャンプしたんですけど、
ご機嫌斜めの私をよそに奥様はどうでしたか？やっぱ最初はねちょっと前途多難というか、これはもしかしたら帰ることになるかもしれないと思いつつも機嫌悪すぎて帰るかもしれない、でもなんだろう景色っていうかサイト周りの景色も雰囲気良かったし、いやお前のほかねずっとこう見つけたというか、そうで焚き火もやっぱ2束買ってってよかったなってね思えるぐらい楽しくて、帰ってこてったもん楽しかったです。よく付き合ってくれたんだよねはいね最後雪に変わっちゃったし予報では雨だったんだよね。撤収時にちょうど雨ぶつかってて覚悟はしてたけど想像以上に降って途中から音違ってたもんね。そうもう何もかもぐちゃぐちゃにザーザーじゃなかったの。バチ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 って言ってきたんで北海道の春はいつ来るんでしょう。4月もう1週目経った本次で1週間当もう4月だよ。夏タイヤだよ。いやいつまでもぐだぐだ喋ってもあれなんでこれからゆっくり札幌に帰りたいと思います、はい、それではまた次の動画でお会いしましょう。さよなら。